皆さんこんにちは、ケスタチョウの加藤です。今日はベンチャーズさんの10番街の殺人のドラムレッスンをしたいと思います。こちらの曲ですね、イントロがめちゃめちゃドラムがかっこいい曲なんですけれども、まずドラムの入ってくる箇所から結構皆さん迷われる方が多いので、そちらの説明からしたいと思います。はい、こちらの曲最初にギターがキャラーンって始まって、じゃんダダンって急にドラムが始まってくるように聞こえるんですけれども、こちらですねカウントで言うと1,2,3,4,1,2 で始まってます。はい、そういう形になります。ですので1,2,3,4,1こういった形でこうカウントを自分の中で取りながら始めるといいと思います。もしくは1,2,3,4うんたたんたたん、こういう始まり方でも大丈夫だと思います。はい、で足の形なんですけれども、ここがですね、まあ、ベンチャーズさんも長いですから、こう映像なんかを見てるといろんな形が存在してるっぽいんですよね。一番よく見かけるのはですね、ドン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 、こういうパターンですね。1,2,3,4,1たったが終わってから足が入ってきていいと思うんですけども、1,2,3,4,1テレビ番組か何かで、音楽番組、歌番組か何かでね、こう演奏してるシーンなのかなっていう感じなんですけども、左足も踏んでるやつがありました。はい、まあ、この サンバキックって呼ばれる形ですね。この形で演奏してるのも見たことがあります。こうまあ、正直ここまでやらなくていいのかなと僕は思うんですけれども、まあ普段からサンバとかあとボサノバとかをよくやっていて、もう左足ありの方が演奏しやすいよなんて方がいらっしゃったら、この形でやって、あの早い段階でね安定させちゃうっていうのも一つの手なのかなと思いますけれども、こんな形になってますね。はい、であとは、これも映像で見たことがある映像なんですけど、右足締めでやってるっていうのも見たことがあります。正直僕はね、初心者の方にはこのパターンが一番おすすめかなって思うんですけども、こう締めでこう刻んで、これが一番やっぱし簡単ですよね。こうシンプルで、ベンチャーズさん自身が、まあ、ベンチャーズさん自身ってベンチャーズさんも途中でドラム変わったりとかしてますけれども、もういろんなパターンを見かけますので、ご自身のやりやすいパターンでやっちゃうのがいいんじゃないかなと思います。なんだったら僕は手だけでもいいと思います。はい、で、まあ、なんでそんな、ね、話を今日するかと言いますと、このフレーズやっぱし核になってるのは左手だと思うんですよね。こう1,2,3,4,1一番核になってて、正直足じゃないんですよね、みんなあのお客さんが聞いてるのは。はい、だからこそ手だけでもと思いますので、皆さんが一番やりやすくて安定しやすいのを選んじゃうのが一番正解だと僕は思っております。はい、でもうただでさえ入り口が入りにくいじゃないですか。こう1,2,3,4うんたったっていうのがなかなか取れない方とかね、もう1,2,3,4ワンたったって、こう小説の頭から入ってこないっていうだけで入りにくくて、もうその後崩れやすいんですよね。もう本当は本当安定させたいのに
入りからしても崩れやすくてなかなか安定するのは難しいイントロになってますので、あの足とかでねそんなに無理をしないで、ご自身がね安定しやすいフレーズで演奏されるっていうのがね僕はおすすめかなと思いますので、ぜひ皆さんねご自身の一番やりやすいのを見つけてやってみてください。もちろんいろんな足のパターンを試してこの曲を通して上達したいよっていう方は全パターン試していただいて頑張って上達していきましょう。本日も最後までご視聴ありがとうございました。